1.3J-Wave カルザハワイ、さて今日は16歳の日本人ハワイアンシンガー泉さんをお迎えしています。泉さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、泉さんはですね12歳の時に、日本で CD リリースしてますのでデビューしたわけですけれども、日本でねハワイのイベントとかコンサートとかのステージで活躍しながらフラガールでもあるんですよね。はい、ということでね、今回は夏休みを利用して、語学留学のために、ハワイ滞在中ということですけれども、語学留学どうですか今のところ。いや今、2週間目になったんですけど、でもやっぱり周り英語なんで、喋れるようになってきましたか？少し本当に少しは、でもまだまだな感じ。英語を一生懸命やろうと思ったのはどうしてだったんですか今回？なんかそのハワイの人たちと一緒に日本で共演した時とか、そういう時もなんか今はもうあまり分かんないからって簡単な言葉で喋ってくれるけど、それでも分かんない時があって、なんかそういう時ってなっちゃうのが、すごい自分で嫌で、なんかもっと喋りたいのにっていう気持ちが。そうですよね、せっかくですもんね。なるほどね。ということでですね、今回はハワイ滞在中、語学留学がメインなんですけれども、すでに何回かステージで歌ったそうなんですけれどももうすでにカニカピラグリルの方でウェルダンとね、一緒に出たということでしたけども、すごくもうみんなもうスタンディングオベーションみたいなどうでしたか歌ってみて？いやすごい緊張して、ウェルダンとかはその日本で一緒にやったりしてたから、まだ少し分かってくれてるっていう人だったので、でももうやっぱり普通にホテルだし、ちゃんとしたなんかレストランっていうかだし、すっごい緊張してました。でもやっぱりみんな歌声聞くとホってなりますよねそれであと他にもミスアロハフラの方がフラを踊ってくれたりとかあったんですか？そうですね、2010年の今年のはいちょうど来ていて、彼女どんなこと言ってましたか？彼女とも日本で一回会って一緒にしたことがあったんですけど、もうなんかその会った時に「ああ、泉」って覚えててくれて、それで踊る時もその彼女が一番こうなんかみんなで踊ろうみたいなって言ってくれたから踊ってくれて、いや本当に後で連絡するからとか言って冗談にしてもすごい優しかった。なるほどね。ハワイの人たち本当みんなねすごく優しいですよね。でもこういったことでね、ハワイのミュージシャンの人たちって実はもう泉ちゃんのことすごくね知ってたりするんですけど、まずいろいろとね説明する前にやっぱ歌声をね聞かせていただくのがベストかなと思いますので、それじゃあ早速ですね、一曲お願いいたします。曲の方は何になりますか？ポーライライ。はい、じゃあお願いします。
ますよね、完璧にね。もう普通に言うと16歳の日本人の女の子なのに、もういきなりハワイアンになりますけど、どうしてそんな風に歌えるようになったんですか？ちょっと自分でも疑問ですけどね。いやーでも本当にすごいですよね。一気になんか空気が変わるっていうかね。でももともとそのハワイアンミュージックとの出会いは、はい、きっかけとかってどういうことだったんですか？やっぱり3歳からフラをやっていて、その3歳からのフラの影響でずっとちっちゃい時からハワイアンミュージックを聴いてて、多分それでこう耳についてて、でちょうど小学校5年生ぐらいの時にウクレレを買って、それでもっとハワイアンミュージックにこう親しみを持ってっていうか。歌詞とかっていうのは歌ってる時にはもうどのぐらいもう全部 100% 分かって歌ってるわけですか？意味とか一応歌う前にこうハワイ語的な文法的なことはあまり分かんないから、一応その歌う前に意味を調べたりっていうのはするようにはしてる。へえ、すごいですね。いやでもボイストレーニングとかそういうのも行かなかったんですか？そうですね。もう天才っていうやつですね、もうね。いやーすごいですね。なんかもうまだ16歳なんで、これからが本当にね、なんか楽しみだし、ハワイでももっともっとね、いろいろなんかやってもらいたいななんて、思いますけどもね。でも今回はね、語学留学でこちらいらっしゃるってことですけれども、滞在中にハワイで何する予定なんですか？他には。いや特にないんですけどもう本当に普通にもう午前中学校あるんで、学校行って、でまたアクティビティも決まってるんで、あってっていうんで、週末にはいろいろいろんなライブとかイベントとか行ってみたいなとは思うし、あといろんな観光地みたいな、あとはなんだろう、曲に出てくる場所ね、そう場所とかも行ってみたいなって。なるほどね。一番そのハワイの好きなところってどんなところなんですか、泉さんにとって？なんだろう、すごいたくさんありすぎて、気候とかいい天気とか、あとフラとかウクレレとかそういうのがなんか身近にあるし、なんか日本だとちょっと少ないっていうか、規模がまだちっちゃいっていうか、だけどなんかこっちだと普通にみんなやってたりとかみんな知ってたりするし、なんか居心地がいいみたいな感じがする。いやでもね、居心地がいいって一番ね、泉ちゃんの声が居心地がいいっていうの本当に癒されるんですけど、でも普段の喋り声は意外と低い方なんですよね。そうなんですね。それであれだけのファルセットが出るっていうのが、いや本当にすごいなと思いますけれども、でもね、今は学校に行きながら音楽活動されてると思いますけど、ミュージシャンとしての今後の活動予定とかどんな感じですか？そうですね、いつも月に2回ぐらいはこうイベントとかあって、秋とかもよく江ノ島とかでよくやってるんですけど、でも最終的にというか、近いうちにっていう感じで、一番目標っていうか目的っていうかなんていうか夢っていうか、そういうのはハワイで CD を出したいなと。そうですね。もうぜひそうしてください。もう本当に応援してるんで、ハワイでね CD をリリースしてぜひねナホク賞とか取ってもらいたいなと思いますけどね。いや本当になんか日本の誇るもうハワイアンシンガーという感じですけれども、ということでね、今日は16歳の日本人ハワイアンシンガー泉さんにね、本当に素敵な歌声聞かせていただきました。泉さん、今日は本当にありがとうございました。応援してます。ありがとうございます。